こんにちは、シーバードです。今回は私シーバードが長らく愛用しているターボオーバードライブボスの OD2 をですね、鳴らし比べてみたいと思います。この2機種何が違うかというと、こちらつまみはですね、僕がこれ勝手に変えております。こちらの右側はメイドインジャパンの86年製の OD2、そしてこちらは台湾製の90年代 OD2R になっております。 R、 この R はこれリモートですね。リモートでフットスイッチがですね使えて、このターボのオンオフをフットで変えることができます。こちらの旧式の方はですねついてないです。リモートのインプットはなしというふうな感じなんですが、今ですねボスのメイドインジャパンのエフェクターがですね結構高騰しておりまして、海外の方もですね結構こぞって購入しているというふうな感じなんですけれども、私シーバードはですねこの OD2R をねずっと使っておりました。現役のバンドマン時代ですね。メイドインジャパンのこの OD2 も持ってはいたんですけれども、どちらが好みかと言われるとね、こっちのね OD2R だったんですよ。というわけで今回はタイトルを国産が全ていいとは限らないというふうな感じで、まあ人それぞれですね好みがあるので、まあ、こぞって国産、高い国産を買う必要もないんじゃないかなというふうな感じでですね、鳴らし比べていきたいと思います。で、今回はですね、テレキャスターとレスポール、この2本を使って鳴らし比べていきたいと思います。シングルとハムバッカーですね、結構ね、この2つの個性がですね、違うので、ぜひその辺を聞いていただけたらなと思います。